おい、どけよ。ちょっと太りすぎだぞ。調子に乗りすぎだ。余計なお世話だ。今日は通さない。じゃあ終わりだ。みんなやっちまえ。お子さんのいびきはアデノイドが大きくなっているのが原因です。鼻の奥の気道が封鎖がれて空気が通りにくくなり、乱流と振動が起きていました。アデノイドを切除しましたので、いびきは止まるはずです。ありがとうございます先生。